ブレイブガールズのメンバーとしての活動を終えたミニョンが自分のカフェをオープン。3月2日、ブレイブガールズの元メインボーカルであるミニョンが自らサーバー兼バリスタとして接客する小さなカフェをオープンしたというニュースが複数のファンによってネット上に拡散されました。ミニョンのカフェはクレーバーコーヒーで、ミニョンのブレイブガールズ時代の思い出の写真やファンからのプレゼントなどが飾られています。またミニョンの写真が入ったカップスリーブやミニョン本人からのファンへのおすすめメニューなども用意されているそうです。ネットユーザーからは、ブレイブガールズのリーダーじゃないの？もう歌手活動をする気はないの？声がもったいないなど様々な反応が上がっています。これに対しミニョンは自身のアカウントで次のようにコメントしています。まず私のカフェに関連した記事やコンテンツを読んで応援してくださった方々、本当にありがとうございました。今後は様々な活動や本業に励む予定です。コーヒーが趣味でファンの方々ともっと自由にコミュニケーションする場所を作りたいというのが私の小さな夢でしたが叶いました。音楽活動もまだまだ渇望しているので、今後いろいろな活動をお見せしていきます。私にとってはまだ始まりに過ぎません。キャリアを変えたわけではありません。ははは。ミニョンの新しい活動を応援してください。全国のカフェオーナーさんファイトです。あなたたちはすごいです。でも私の本業はやっぱり歌手。そうなんです。一方、ブレイブガールズは2023年2月16日に7年間の活動を終えて解散を発表しました。しかしミニョンはファンに向けて、私たちは解散していませんと明言しています。4人のメンバー全員が一緒にいたいという心を持っています。これは事務所との契約が終わっただけです。私たちは今も変わっていません。今後のブレイブガールズとしての活動のあり方にも注目していきたいですね。